はい、どうも皆さんこんにちは、ノーワンです。ということで今日はですね、フォールガイズというゲームやっていきたいと思います。対戦よろしくお願いします。ということでですね、皆さん、この動画がこの世の中に出ているということはですね、私は今、ワクチンの副反応で床に伏しているか、実家の居心地が良すぎてまだ帰ってないかのどちらかになっております。まあ俺この動画を撮る次の日なんですが、みんなからしたら2、3日前かもしれないけど、まあ次の日に私ワクチン接種控えておりましてですね、でなワクチン接種2回目なんですけど、まあワクチン接種のまあなんて言うんですかね、副反応ガチャというものがありましてですね、それにもしまあ SSR を引き当てることが相かなったならば、私はなんか2日間ぐらい最悪でもなんか寝込む人もいるらしいので、まあそれを出ないことを祈るばかりなんですけど、私の今日の服装は暗黒城の紅一点サキュバスガイズくんです。よろしくお願いします。はい、第2試合目ショートサーキットカットやっていきたいと思います。対戦よろしくお願いしますと。まあ俺がね一番懸念していることは、まあフォールガイズってなんか新しいスキンとか新しいイベント出たら、まあ2、3日とかで終わったりするんですよ。で俺がまあちょっと副反応とかでな、まあちょっと疲れたりとかして寝込んでたら、まあ2、3日経つじゃないですか。その間に俺の知らないね、預かり知らんところでめちゃめちゃ可愛いスキンとかなんか面白そうなイベント、はぁ、誰今押したん、面白そうなイベントとかね出し、もう出てたら俺の預かり知らぬうちにもう終わっちゃってるんよ。こんな悲しいこと聞いたことある？みんな。俺はないね。あー、ここやばい。ここね、ここら辺から飛んでここ行くのが早いらしいよ。今ちょっと失敗しちゃったけど、ちょっと失敗したんですが、次は必ず頑張っていきたいと思います。対戦よろしく。ここ入れるの？ナイス。まあ、そんな感じでね、まあ、ちょっと、まあ、多分大丈夫だと思うけど、まあ、新しいイベント情報とかまだ来てないし、次のイベントはね、確かね、ジャングルブック。ジャングルブックスのディズニーのコラボなんで、まあまあまあ、あれが確か9月の初旬ぐらいかな、確か。まあそれまでは多分来ないと思うんで、まあ大丈夫だろうと踏んでいるんですが、そういえばね、この前のコメントで、なんか初のディズニーコラボみたいなの俺言ったんよ、動画で。そのジャングルブックの動画でね。ここは、あーちょっと食らっちゃった。これね、ちょっと一回やってみたい。いや、ちょっと、全然これ戻れないんや、これ。これ全然戻れないって話しないじゃん。戻れないんや、じゃあいいです。まあ、ジャングルブックのコラボ出た時に俺やった初のディズニーコラボだみたいに言ったんやけど、そういえばトロンもディズニーやったの、トロン。生存確率驚異の 20% 未満でおなじみのこのサイのコースやっていきたいと思います。おい来いよ俺でいいや。まあということでね、まあみんなはもうワクチン接種なんかもう終わったみたいな人も聞くし、なんか辛かったよみたいな副反応の声も聞いてたんで、なるべくね俺は、まあ、休めるように動画を今ね撮ってるわけなんですけど、さすがに3日も休めれば、まあ、熱も下がるな、微熱が出るらしいね。微熱ぐらいなら3日あれば、まあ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 、当日、まあ2日当日入れたらまあ2日ああ、たぶん2日ぐらいで、まあ治るでしょうと私は踏んでるんですが、対戦よろしくお願いします。ここ？それはやばくないって話ないじゃん。ちょっと待って、人が少なすぎる。人が少なすぎて俺が狙われる。ヘイトが高すぎる。危ない。いやー、これこっち来んのもしかして。ああ、大丈夫。それは大丈夫。ノーモーションでの、ノールック先ほどのことは全て水に流し、いやスライムに流し、ウォールガイズに勤しんでいきたいと思います。対戦よろしくお願いします。これ左側立ったんかーい。これはそこ押していただけたらすごく嬉しいなと思ってる所存で、ありがとうございます。全てが見えてしまった、ありがとう。これは右奥か。あー美味しい。それその風がかなりいいところにいるね。ここ、そしてさらに、そしてここ、ありがとう。そしてここに乗りつつ、あーいいところに風あるけど、これ次左の方がよくね、左の方が安牌じゃね、知らんか。ここの方がいいよ。まあ風使ってもよかったが、私はやっぱり自分の手を信じたいと思ったので、自然現象ではなくね。対戦ありがとうございました。早いっつ。はい、セミファイナルジャンプクラブやっていきたいと思います。なんか久しぶりやな、セミファイナルでジャンプクラブ出るなんて。これで6人まで減らすということ、いや違う、6人消すのか。ここでエリミネイト、削除されてしまうと、ここで6人がなるべく強いやつ落としたいけど、おーおー、なんか大状態大状態。これでもあれやな、上からフルーツ飛んでこないから、まあ意外と普通に見て動けばワンチャン掴まれない限りは大丈夫そうって話したくて、一度ここ危ない。もう2人がお亡くなりになってるという事実を私は重く受け止めなければいけない。あそこに課金スキンいるな。課金してるやつって結構ね、このゲームに対するね熱量が高いと思ってるから、イエーイ勝ち。そして訪れるファイナルラウンド、クラウンマウンテン通称山、そしてハンマーもなし、
何もない、ただ信じるのは自分の足のみという素晴らしいコースで、私はこの動画を終えたいなと思っています。ということで皆さん対戦ありがとうございます。あ、対戦よろしくお願いしますと。うわー、これね、この狼と俺は同じポジションにいると思ってくれてよくって、これちょっとね、なんか最近思ったんやけど、ちょっと左に寄ってるよねこれ、全体的に。なんていうの、こう足場が左坂道になってるよね。なんかそれとかもいろいろ考慮に入れつつ、私たちは前に進まないといけないんですけど、ここさらにここ、そしてさらにここ、そしてさらにここ、こいつなかなか、こいつなかなか、どうして、よしやったぞ、やれ、よしこっちだ、よし落ちていく、これがデッドヒート今いい試合してたな俺、狼と来世だよ。ってことでまた明日バイバイ。